皆さんこんにちは。今回はですね、ラピッド世界トップ500位に入ったということでね、だいぶあれなんですよね、高い結果が出せているんじゃないかなと思います。最近ですね、ちょっと別の活動の方をしているんですが、なぜかチェスの方で結果が出るというびっくりな、ところがございますが、で、なんとプレイスタイルが真の犠牲ということで、もうずっとですね、真の犠牲をね、貫いてやってきて、ここまでいい結果が出せるとは思っていなかったので、本当に嬉しいなと思っております。で、この後1曲載せるんですが、そちらの対局もすごく綺麗に真の犠牲の要素を使えましたので、ぜひね、見ていただけたらなと思います。ということで、カラスマでした。